はようございます。マコベでございます。昨日はですね、鹿児島の仙台駅から宮城の仙台駅まで10時間かけて来まして、翌朝を迎えております。今朝はですね、なんとあの中の人から指令をミッションをもらってまして、山寺に行けと言われております。なんかね、山寺に行ったらなんかあるものがなんか置いてあるそうなので、それをね探しに行けと言われましたので、今から行ってみたいと思います。では早速、マコベはですね、仙台駅から山形行きの普通電車に乗りまして、一路山寺を目指したいと思いますね。初めて山寺行きますので、ちょっと私も楽しみなんですけれどもね。普通電車で確か小1時間ぐらいだったかな、で山寺に着くようでございます。さあ今回ですね、中の人に指令を、はい、言われておりますので、まあね、どんなものなのか行ってみないとわからないので、とりあえずですね、写真だけは送ってきてたんですよね。それを頼りに探しに行きたいと思います。その写真がこちら。神社のですね、境内にこんな絵馬がかかってるそうなので、それを見つけてきなさいと言われております。まあそうは言ってもですね、鉄道旅を楽しもうと思いまして、電車のね、はい、外の景色を楽しんでおりました。まあ、こういうね、都会の景色がだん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 ね、山の方に進んでいくにつれて、もうね、はい、険しくなってきましたねでね、前日雪が降ったようなんですよね。なのでこれですよ、このもう一面銀世界なんです。うわー、もうこれ見てるだけで寒そうみたいなね感じでございます。まあ、このあと山寺の方はね、どうなってるんだろうってね、ちょっと心配になりながら電車に揺られておりました。電車に揺られること1時間ちょっとでございます。もう間もなく山寺駅の方に到着するところでございます。もうここまで来ましたら太陽の日差しがちょっと出てきまして、あ、これなら山寺登れるかもみたいなね、ちょっと期待も、はい、湧いてきまして、なんとかやる気もね、マコベ出てまいりました。あ、そしてね、ここね、転車台とかあってね、おお、すごいと思って通過しておりますそしてですね、同じ電車に乗ってた方が多分中国とか韓国の方っぽかったんですよね。なので外国からね、わざわざこちらの山寺を目指して、はい、観光をされてる方が意外と多いんだなって思いましたね。すごい雪でございます。すごい大丈夫かなデラ駅のホームは一面雪景色でございました。ということで、電車で1時間ほど揺られまして山寺駅に着きました。なんか思ったより雪がすごくて大丈夫かなと思ってるんですが、今から、ね、山寺登ってきたいと思います。では行ってきます。うわー、あ、とりあえず表はそんな雪が積もってないけど、本当に登れんのかな？あの上ですからね。
まあ頑張りたいと思います。遠くの山はねもう真っ白なんですよね。しかも私スニーカーで来ちゃったんですけど大丈夫なのか。あ、駅前にはお店ね、お蕎麦屋さんがあったりしますよね。よし頑張ります。正面に見える山寺ホテルがですね、とっても雰囲気のあるホテルなんですけれども、こちらの交差点を右に曲がりまして、登山道の方に進んでまいります。何せね、あの矢印とかがないので道に迷いながらね進んでる感じでございました。ありましたね。あったここでございます。ね、山寺登山道入り口でございます。駐車場もありますね。でこっちに向けて今から出発でございます。なかなか風情があっていい場所ですね。案内板は出てますね。はい、ではでは、もうね雪を踏みしめたらね、あの音が鳴るんですよねなんか九州だから雪が降ってるだけでめっちゃなんかテンション上がるみたいな感じなんですけどね。でも靴が本当心配で、スニーカーで本当果たして登れんのかな。今でもちょっとねつるっと行きそうな感じなんですが、あ、晴れてきた。さすが晴れ女のマッコベでございます。天気もね味方してくれてる感じですね。こんな幸福の鐘だって鳴らしとかないといけないですね、これはねとりあえず後でお賽銭入れるとして鳴らしましょう。すごい、いい音いい音ですね。向こうですね、右の方に行きます。はい、くーくんもおいでかわいい、いや、かわいいにゃんこかわいいですねやっぱね、こんな中の人に地図はもらったんですけどなんかあんまりね案内表示も、まあ一応ね道路の端には矢印が書いてあるから、それを頼りに歩いていけばいいのかなって感じでございますね。この辺は登山道というか、まあ、山道というかお店がいっぱいありますね。へー、あ、すごいすごい。おそらく山寺から下山してきたらお昼ぐらいの時間になるので、まあ、お昼ご飯何食べようかなみたいな感じでね、お店の、はい、散策もしながら進みますと、こちらがですね日枝神社でございます。日枝神社でございます。行ってみようかな。煩悩の数108ね。もういきなり階段ですよ、まあ、とりあえず登山はやったことあるから108段登ります。階段ばっかりね登るっていうのも結構辛いものがありまして、まあ、早送りでお届けしてますが、結構ねゼーハーゼーハーと、はい、息遣いも荒くなってまいりましたはい、おいしょ。最後の一段、おー、こちらが家だ神社で坊さんいます。
神社の絵馬を探せって中の人に実はミッションを与えられておりまして、でここにね絵馬がかかってるんですよ。で多分ねこれ送ってきた写真これなんですよね。ちょっとめくってみていいですか。いきますよ。3 書いてました。すごい、目指せ登録者数1万人達成だって。中の人、おー、見つけちゃいましたよ、もう。早いな。もうちょっと上の方かなと思ったんですけどね。ということでね、1万人行けばいいですよね。ということで、まだまだ先は長いので、行きたいと思います。中の人のミッションを早々とクリアしてしまいまして、で、しかもですね、日枝神社より、あの、奥にですね、本当は、あの、先に行かなきゃいけなかったところがあったようでございます。マコベ順番を間違えたようで、でね、ちょっとそちらの方に移動していこうと思います。こっちの方がすっごいなんか歴史がありそうなお寺ね。根元中堂っていうんですかね、なかなかすごいですね。あれは、ま、もしかして恵比寿さん、ちょっとお金持ちになれるかな。この木像は布袋様でした。実はこちらからスタートするのが順番だったようで、中の人がね撮影してくれておりました。なんとね、マコベね、その奥の細道を書いた芭蕉の像とかもね見れなかったんですよ。ちょっと残念。一応ですね、撮り直してこちらからですよっていうことでカメラを回してみたんですけれども、まあね、間違ったまま、はい、編集した方が分かりやすいかなって思ってそのまま編集することにしました。では続きをご覧ください。こちらの方に行くみたいですね。はい、じゃあここから上の山の方に向かって進みたいと思います。よいしょ、怖いな。滑りそうで、とにかく慣れてないマコベはね、ちょっと怖い感じでへっぴり腰で歩いておりました。なんかもうどれもすごいいいですね。ほうほう、うわぁ、すっごい大きな鐘。あ、で、こっちか。ここですね。ここから、上を目指すということでございます。いやなかなかあれだな。大変そう。ね、ここが入り口、山門っていうんですかね。はい。行きましょう。え、何個？大人純杯料っていうんですか、300円でございます。そしてなぜかにゃんこがいるという、にゃーん、かわいい。じゃあ行きましょう。受付、こちらで受付ね。滑りやすいので気をつけて登ってください。はい、ありがとうございます。滑りやすいということでございます。よいしょよいしょ。では行きたいと思います。よし。日が出てきたから暑いね。寒いと思って厚着してきたんですけど、そんなに寒くございません。いやーすごい、なかなかいいでございますね。
受付のところにも書いてあったんですが、まあ、普通に歩いて1時間ぐらいでね、行って戻ってこれるようでございますので、まあ、それをね目安に登っていきましょう。感じが本当いいですね。はい。よいしょ。最初の方はですね、階段がめちゃくちゃ多いです。なのでもうね登り疲れるっていう感じでございましたね。まあ、普通の登山とはちょっと違う感じで、はい、整備されてるので登りやすいんですけれども、やっぱり歩きやすいね靴で、はい、行かれた方がいいと思います。こちらはウバドウと読むんでしょうか。そしてね振り向くと、こちらには像がね、ちっちゃい像がありまして、笹岩と呼ばれる場所でございます。ではまたね階段を登って進んでいきましょう。本当はもうね万全な体勢でこちらに来ればね、足元を気にせずに歩けて、こういったね脇のこう神秘的な景色とか小さなね像があったりして、こういうのも見ながら登るととても楽しいんだと思うんですけど、とにかくね滑らないか心配で、もう足元ばかり見て登ってたような感じでございましたね。登っていきます。よいしょ。なんとか滑ることもなくですね、順調に、はい、登山を楽しんでおりますマコベ。そしてそろそろね、はい、景色のいいところに出てまいりました。断崖絶壁すごい。最初はですねカメラを回しながら、まあ、おしゃべりしながらね登山を楽しもうかなと思っていたんですが、まあ、この階段の数でございますよ。もうね息遣いが荒いのでわかると思うんですが、もうね大変でしたよ登るのね。まあ、でもリアルなね感じでお伝えしたいので、この動画を見ながらね実際登ってる感じで、はい、見ていただければ嬉しいなと思います。結構山の中ですね。天気はいいんですけどね、やっぱり寒さがね厳しいんでしょうね。つららがね綺麗でしたよ。というところでございます。おー。
どうでしょうか。いやーすごい。説明文にも書かれてましたが、松尾芭蕉が読んだ静かさや岩に染み入る蝉の声の句が読まれた場所でございます。三塚っていう場所がですね、ここでございます。見えるかな、ね、二王門の手前でございます。あともうちょっとでね、二王門なので頑張りましょう、はい、よし。もうこの時はですね、もう階段登るので精一杯で、もうあの看板の文字を読む余裕もなかったんですけれども、改めてね動画編集してたら、あの松尾芭蕉の句が読まれた場所なんだみたいなね、改めてあの新鮮な感じで、はい、編集しておりますが、こうやって見るとね、動画撮っとくといいですね。帰ってからまた楽しめるっていうね、はい、楽しみ方もございます。ホラがありましたよ。先にちょっとこっち見ましょうか、ね、動画ではですね、阿弥陀ホラと言っておりますが、正確には弥陀ホラでございます。こちらね、先ほどの、蝉塚からね、もうすぐの場所でございます。すごいですね、このまあ、ネットで調べてみたんですが、こちらはですね、この岩が風化して阿弥陀如来に見えるような形になっているということでございますよ。どうでしょう、見えますかね。まだまだ登りますよ。まあでも晴れてきてよかったな。これ雪降ってたら絶対アウトですよね。登れないやつでございます。途中ですね、結構人とすれ違ったんですけれども、比較的外国の方がね多かったですね。ガイドブックとかで調べてきてるんでしょうかね。はい、まあね、とにかくね、登るのが大変でしたが、なんとかね、はい、二王門のところまでやってまいりました。中の人が2日前に行った時は雨だったらしいですが、真壁はもう晴天でございましたよ。こんな感じでございます。おー、すごい。よし、登りますか、ね。ということで、仁王様がね中にいるんだけどね、このカメラじゃ撮れないですね。はあ、こっちもちょうど奥の院までの半分ですねという感じでございます。中間地点、ね、はい、じゃあもう少し頑張りましょう。よいしょ、雪がすごい。この辺りからもうどんどんね雪がもう踏み固められてまして、もうすごい状態になっておりました。見てもね、あの分かると思います。人が通った跡がね滑りやすくなってたので、もう手すりを持ちながら登りましたよ。こんなお堂がねあったりしますね。よし、きつい階段はですね、もうこの辺が最後かなって感じになってまいりました。もうね、はい、あの人気スポットというか、はい、有名な場所はもうすぐそこでございます。三内寺院って書いてますね。こっちかな。はい、
回廊っていうのは、こっちの方にあるみたいなのでこっちに進みます。よいしょ。うわ、すごい。本当にね、すごいんですよ。いやー、もうね、下のね、ふもとの景色もまたいいですね。へー、うわ、すごい、いい景色。端っこ歩かないとね、山越えは怖いです。うわー、こんな断崖絶壁ですよ。うわうわ、怖っ。いやこっちのね、手すりの方を歩きましょう。滑って転んだらもう最後ですね、これはね。いや、怖い。こっちのね、端っこを歩いてもね、こっち手すりがないんだよな。怖っ。よいしょ。いやー、もう着きました。ここはなんてとこだろう。おー、そしてね、あっちの端っこにね、お堂があったりとかするんです。もう怖いや。高所恐怖症のマーコベはね、大変。怖っ。よし、さあ、これですね、開山堂。これが開山堂かね。と五大堂は多分上だと思うんですよね。はい、五大堂こっち行きます。ここはまだ雪がすごい。よいしょよいしょ。怖いよこの景色。いやー、とにかく壁際を歩かないと怖いんですよ。もうね、手すりがないから、もうこの景色は綺麗なんですけどね。ね、こんなね、古いお堂がいっぱいあるんですけど、やっぱりね、立ち入り禁止に、ね、なってたりもします。はい。あ、なんかめまいがする。大丈夫か。クラクラするよ。もうね、壁沿いに歩きます私。怖いよ。なんかね、あの外国の観光客の方はね、アイゼンね、はめて上がってきてましたよ。ね、多分ね、そういう準備をね、ここに来るためにしてきたんでしょうね。いやー、すごい。よし。そしてマコベはですね、五大堂の方に行きたかったんですが、道を間違えて奥の院の方に今向かっております。またね、後で五大堂の方に行きますので、最後まで見てくださいね。もうこの辺になりますと階段もね、緩やかになっておりまして、登りやすかったですね。でね、あの絶壁のねところを抜けたので、マコベもね、はい、足取りが軽くなっております。なるほどね。なんかもう疲れちゃって読む気力がないんですけど、後で動画を確認しながら読もうと思います。まだ先かな、奥の院の方かな、こっちは、ね、こっちに歩道があります。ちょっと先行って、先に行きましょう。そしてこの奥に奥の院がございます。まあね、息遣いは荒いんですけど、あのこの辺はそんなに、はい、あのきつくはなかったですよ。奥の院の方に先に来ちゃったね。ああ、そうですね、こちらが奥の院でございます。
登ってきた。すごい。もうここまで登ってきたんだから、来ただけでね、なんかご利益ありそうですけれどもね。はい、晴れてよかった。すごい素晴らしい景色でございます。いやー、まあ、途中階段きつかったですけどね、この景色を見たらもう来てよかったなっていう感じでございました。脇に三重の塔っていうのがあるらしいので、こちらに行ってみたいと思います。そうなんです。この奥の院の脇にですね、三重松塔っていうのがありまして、実はね、こちらの方がすごいんですよ。で、あんまりね、人が来た感じがなかったので、もったいないなと思いつつ、こちらのね、奥の方に進んでまいりました。あ、これが三重の古道っていうんですね。あ、ちっちゃい。あ、そういうこと。あ、もうね、建物の中に入っちゃってますね。へえ。いや、すご。これはね、すごいですね。あら、行き止まりだった。あれ、ここに来て道に迷う。五大堂の方に行きたいんですけどね。もうちょい下かな。ここに来てですね、帰りに五大堂に寄ろうと思って迷ってしまいまして、で、あ、こっちから来たなと思って元に戻っております。またね、この柵のないところをね、通らないといけなくて、怖い思いをまたしちゃったんですけれども、そうしたらですね、戻っていくと、さっきは人がいなかったのに、なんだか人がいっぱいいるんですよね。なんだろうと思って、そのお堂のところを覗いてみたら、お坊さんがね、なんか身支度しておりまして、何やら始まるようでございました。まあ、先にね、五大堂の方に行きましょう。このお堂の脇をね、登るっていうのがね、分からなかったんですよね。見逃すところでした。縄があったり、すごっ。滑りそう。よし。ここが、五大堂っていうんですかね。ね、この建物自体すごいね、なんていうんですか、古くてね、すごいんですけど、まあ、この景色がまたいいんですよね。本当、なんていうんですかね。もうカメラで映してるのを見るよりも、やっぱり実物の迫力ってすごいんで、ぜひ来てほしいなっていう場所でございます。ちょっとね、高いところ苦手な人にはね、大変かもしれませんが、途中ね。でも、あの、今回ね、雪が降ってね、あの、滑りやすいとかいうのがありましたけど、全然スニーカーで登ってこれましたので、ね、よかったら来てみてください。いやー、いい眺めですね、ほんと。いやー、汗かいたから風が冷たいんだけど心地いいです。では早速もうね、麓の方に戻っていきましょう。はい、
もう本当に絶景で素晴らしかったです、この景色。無事に下山したマコベはですね、山寺駅の目の前にあったお蕎麦屋さんに入ることにしました。こちらね、山形で有名なね、あれですよそう、芋煮がねセットになったお蕎麦でして、この芋煮にこうお蕎麦をつけてね食べると美味しいよって教えていただきまして、とっても美味しかったです。もうねペロリと完食いたしました。そしてねお腹いっぱいになって山寺を後にします。もうね前々から行きたかった場所だったのでね、もうね本当もう一度ぐらい訪れたいなって感じでしたね。しかもですね、仙台駅から電車で1時間ぐらいで来れますし、そしてね IC カードも使えるので、とてもはい、気軽に来れる場所だと思います。そしてこの電車に乗りまして、また仙台の方に戻りました。いかがだったでしょうか。この番組はですね、鉄道旅、フェリー旅、ホテルや旅館のレビューをお届けしております。またこういった形でね、訪れた場所の観光名所などをねお伝えしていければなと思っております。最後はですね、車内から山寺を眺めながらですね、はい、エンディングとしたいと思います。ということで、気に入っていただけたらグッドボタンやコメント、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の旅でお会いしましょう。